い、リバウンスの平井です。あ、今、あれですか、もうご来店いただいているところですかね。あ、そうですか。そしたらですね、これ今、あれですか、エレベーターホールの方ですかね。インターホンちょっと2つありまして、エレベーターホール、そうですか。それちょっと2、3分お待ちいただけますか。すぐ、そちらへ伺いますので。